おはようございます。大家早上好。いや、昨日2年ぶりに教室の発表会をやりました。まあ発表会というとね、なんか舞台があってみんなで上がって演奏したりとかねすることを最後は先生の演奏でっていうのをイメージされるんでしょうけれども、うちの教室ではですね、まあ一昨年にそれはやりましたけれども、今年の発表会はですね、それも考えたんですけど、でもなんか皆さんの様子を見るとそんなことよりもなんかみんなで楽しく好きなようにやれたらいいって、いわゆるその発表会形式だとちょっとプレッシャーがっていうことなんですって。それも考えてどういう感じがいいかなと思ってしばらく悩んだんですよ。それでまあこんなのでいいのかなっていうのをやってみようと。つまりいつもお稽古に使ってる場所をですね、また貸し切りにして午後の2時から、6時ぐらいまで、前半はニコニコ、後半はお食事会っていうことにしたんですよ。そうで、昨日はまあ私入れて10人ですね。そう、そんな教室なんです。小さいんです。うちは生徒さん少ないので、そう10人ぐらいでね、あの和気あいあいと膝を交えて、そのスペースはお食事会するんだったらまだ全然余裕のあるスペースなんですけれども、2個を引くとね、こう横が必要なので10人でもちょっと狭く感じましたね。うん、それでも皆さん文句を言わずに、いやいや、あの仲良くねって好意的に考えていただいて仲良くやりましたよ。ね、一番遠い方が神戸から見えた方でね、2個2丁背負って、しかも譜面台をね背負って71歳2歳ですかね。もともと関東にお仕事でね、あの住んでた方なんですけど、半分定年ということでお仕事を し続けているんですけど、ふるさとのね関西の方に戻られて、それでも月2回ね教室に通ってきてるんですよ。まあついでにいろんな用事を済まされたりとかしてて、うん、教室辞めないでいるんですね。うん、最高齢が90歳ですよ。90ですよね。パワフルな方で20年以上になりますね。20年以上前からこんな私のことが好きでよく演奏会に来てくださったり、およそどうだろう、5、6年もうちょっと前だったかな、うん、私に習うようになってね、足がね、あの膝が悪くなって手術したりとか両方をね、そうするとね、病気抱えると人間ってどうしてもこうなるんで、
お稽古できなくなるわとか言ったりして、昨日で1年ぶりにお会いしたのかな。ねえ、元気で相変わらずはしゃいでてよかったです。うん、それでね、重病を抱えた方もね、いらしたりしてね。うん、そう、皆さん思い思いの気持ちをね、音楽というか演奏に託して、いや、聴いてると、まあ、感動しますよね。うん、本当にその向かい合う姿勢っていうかね、うん、いいですよね。そう、まあその後本当1時間ぐらいで済ませようと思ったんですけど、食事会話が終わってから2時間ぐらい、結局7時過ぎちゃったんですよね。で、雨また降り出しちゃって、そうで、一人暮らしの方をね、ちょっと体があんまり元気じゃないんですけど、その方をね、お家まで送って、それから千葉に帰ってきたんですけど、まあ、雨っていうのは鬱陶しいね好きな時もあるけど疲れた時はね、鬱陶しいよね。そう、疲れちゃって今日はこんな顔してるんですよ。うん、まあそんな回だったら、ね、皆さんも楽しみにしてるし、何も2年一度じゃなくて毎年1回やってもいいかなって思いますね。なんかみんなで楽しく過ごせたらいいなって、うん、思います。そんな一日でした。うん、はい、それでは今日はここまでにします。どちら様もお健やかに良い1週間をお迎えください。生徒さんを募集しています。オンラインでも対面でも結構です。皆さんの二個悩みを受けたまわります。よかったら、ご連絡ください。それではごきげんよう。さようなら。再见。